こんにちは、JBS 武蔵の下です。今回は下半身の使い方ですね。特に骨盤だったり、腰の使い方について説明していきます。この動画を見ることによって得られるメリットは、腰の使い方、下半身の使い方が分かるということと、回転の時に体を加速させるような使い方が理解できるようになります。腰の使い方、下半身の使い方ということなんですけれども、腰というのは、ここを腰椎って言いますね。腰椎って言います。で、ここが基本的に腰になるんですけれども、その腰椎自体は、ほとんど回転しないです。なので実際に腰を回すというと、正確な表現で言うと骨盤ですね、股関節骨盤、ここが、回っていく使っていくっていうことが、イコール下半身を使っていくということにつながってきます。加速させるということなので、末端加速っていうのがあります。で、末端加速っていうのは、末端というのは先っちょのことですね。手足であったりとか、その人間の部位も骨盤から離れれば離れるほど、細く小さくなっていきます。なので加速しやすい様式になってますね。先が軽くなっているので加速しやすいような体の作りになっています。で、バッティングにおいてももちろんスイングをしていきます。ただいくらこの末端部を振っていってもですね、なかなかスイングが加速することはできないです。しっかりと骨盤腰から回転を起こしていく。で、順序だって回転をしていくっていうことがスイングを加速させていくということになってきます。で、骨盤が先に回転をして胴体が回転をしてでスイングをしていくっていうことですね。これを末端加速っていうふうに言ったりします。で、今回はその末端加速を感覚的にですね、覚えていく練習っていうのをお伝えしていきたいと思います。で、もう少し、なんとなくイメージしてもらいたいんですけど、ブラブラ手がしてるとして、どこかでこうストップがかかるとその末端部がパチンと走りますね。こうブラブラしていて、ここでストップがかかるとポンと速くなります。こういうのを末端加速って言いますね。どこかしっかり止まるという必要があります。で、バッティングにおいては、スイングをグッとしていって先に腰、骨盤が回ります。で、完全にストップするっていうわけではないと思いますけれども、ここがほとんど止まってその上の部位が回ってさらにその上の部位が回ってで腕が走っていくっていう感じになりますね。これで、いろんなところがですね、加速と減速、止まることによって順序だって加速しています。で、やり方なんですけれども、ボールを使って軽く投げていきます。で、普通にバッティングのスタンスですね、少しお尻を引いてパワーポジションの姿勢を作ります。で、パワーポジションの姿勢から軸足側ですね、私は右なので右足になりますけれども、右足側にグッと力をかけます。で、バッティングにおいてはこのままスッと前足に股関節、前足に体重を移動して回転を起こしていきますね。そうすると骨盤回って胴体回ってで腕っていう風になってきて、でバッティングであればバットマン加速していきます。なのでそこで軽く投げていくことによってなんとなくこうキュッと腕が走ってくる感覚ですねっていうのを掴んでくるというような練習になります。ではちょっと何回かやってみます。このままポンとですね、グッと溜めて前に移動していきます。で、少し回って回転してストップがかかるのでこっちが走ってくるっていうかですね、その末端部が走ってくるというような練習です。で、あまりにもですねパーンと腕を振りすぎてしまうとちょっとバッティングとはちょっと違う感覚作りの練習なので、あまり肘をですね少し止めるような感じですね。クッといってここの肘をちょっとポンと止めるような感じで手先が走っていくというような感覚が作ってこれるといいかなと思います。はい、注意点なんですけれども、必ず前の足に視点を移す、体重を移して少し回転を入れていくということが重要ですね。軸足側で回ってしまったりするとこれは、正しいその加速、末端加速を使っていくような、体の使い方にはならないので、軸足側がこうならないこと、それから手だけでいかないことですね。この辺りは注意点が必要です。では1回ですね、ちょっと軸足で回ってしまうパターンであまりうまくできないパターンで投げてみたいと思います。はい、次にですね、ちょっと腕だけで投げてしまうパターンですね、やっていきたいと思います。このような感じですね。必ず少しグッと腰が入って止まることによって腕が加速してくるというのが末端加速になりますので、ここの点を注意してやってみてください。意外とですね、やってみると難しかったりしますので、感覚作りとして遊びがてらやってくると、いい練習になってきます。で、どうしてもうまくいかないこの特徴ですねを何個かお伝えしておくと、あちらに投げるとしてこの腰、後ろの腰がどうしても外回りしてくるとなりますね。こうやって、後ろ腰がグッと外回りしてくるような動きが入ります。このような場合はあまりうまくできてないです。視点の移動をしていくときですね、軸足側にグーッと入って前足側にキュッと
移していくわけなんですけれども、この時に後ろ側の腰ですねっていうのはある程度直進的にまず動きます。まっすぐ動いていくようなスッとこういうまっすぐ動いていって、そこからどちらかというと前側が引けてくるっていうような動きになってくるので、後ろから見るとですね正しく骨盤が使えてるかどうかっていうのはチェックできます。はい、ではですね後ろ側から、取ってですねいきたいと思います。後ろの腰がうまくできない場合っていうのは、軸足で回ってしまったり、腕だけはちょっと別ですけれども、右側がですね後ろ側が外回りしていきます。なのでまず、ダメなパターンっていうのをやってみたいと思います。次にですね少しこのグッと入って視点がグッとうまくいって、末端加速が使える骨盤腰の使い方になると、後ろ腰っていうのは一度まっすぐいきます。まっすぐいってどちらかというと前側が引けてくるっていう感じですね。というような形になってくるので、それをちょっとやってみたいと思います。このような感じで練習チェックポイントのを使ってみてください。さらにですねうまくできない人は一つだけエクササイズをお伝えしていきます。股関節がですねうまく動かないとこの動きっていうのはできないんですね。でどのようにやるかというと、肩幅より狭くですね、ちょっとだけ隙間を空けます。でこのままお尻を横に振ったりとかですねするのではなくて、膝をどちらかというと前後に出していきながら、どちらかを前に出してどちらかを後ろに下げてグッと。そうすると今こちらの足が下がってこちらの膝が前に出ていますけれども、股関節にぐーっと入って、お尻の横あたりが引っ張られて体重が乗っています。これを何回かぐっと繰り返していきます。こういう感じですね。そうすると股関節に必要な、この内旋という動きですね。軸足側もぐっとためが入る内旋で、パッと前足側も内旋という動きが入ってくるんですけど、この動きを取れるようになってきます。慣れてきたらですねより少し幅を広げてみてやっていくと、結局その動きが体重移動の動きになってくるので、そのようにやってくるといいかなと思います。でさらにプラスすると上半身がですね一緒にこうやって動いてしまいがちなので、この後ろ側の例えば私だったら右肩と右の腰がありますね。体重移動をしていくとき、その末端加速を使っていくときっていうのはクッとここは少し残ってズレが起こってきます。必ずズレが起こってくるので、そうするとパッと末端加速が使えるといきますね。後ろ側の腰と肩が一緒にポンといってしまうとうまくできないです。なのでこのエクササイズの時、スローイングの時もそうですけれども、ぐーっと入ってパッと移した時ですね、後ろ側が一緒に行ってしまったり出てってしまったりするとあまりいい練習にはならないです。なのでエクササイズをしながら上半身はあまり動かないように意識されるといいかなと思います。ここが動かないようにやっていきます。慣れてきたら広げて、こういう感じですね。こうとかではなくてここが少し残ってきます。でそうすると先ほどの腰が直進していく動きっていうのも取れるようになりますし、体後ろ肩が残って投げていく、これが回転差、捻転差、それが末端加速っていうところにつながってくるので、それを遊びながらですねスローイングで感じながらやることによっていい体の使い方ができてきます。はい、ではですね最後にもう一度投げてみたいと思います。まず最初に良くないパターンですね。今説明したのは肩が一緒に出ていくっていうことなので、一緒にこう出ていってしまうパターンでやってみたいと思います。はい、では今回はですね腰の使い方、骨盤の使い方ということでお伝えしていきました。末端加速をしっかりと使ってくるということがポイントですね。良くない例としては軸足がその場で回ってしまったり、後ろ肩と後ろ腰が一緒に出ていってしまったりすると末端加速っていうのは使えないです。少し股関節から股関節でキュッと体重を移動することによって、またその時に上半身がしっかり残ることによって、末端加速っていうものが使えてくるようになります。これをですねスローイングで少し遊び感覚で養っていくっていう練習ですね。待ち時間などにも簡単にできるかと思いますので、ぜひ試してやられてみてください。はい、JBS 武蔵では LINE、Twitter を使って情報配信の方をしております。概要欄から登録の方よろしくお願いします。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタンのほどよろしくお願いします。ありがとうございました。